最初の10秒で全てが変わるかもしれません。今、世界中のアーミーの間で静かに、しかし確実に広がっている、ある違和感に気づいていますか？それはただのツアーではない、ただのステージでもない、BTS が仕掛けているのはもっと深い、メッセージ、だという声が急増しています。そしてその中心にあるのが、アリラン、という言葉、このタイトルが意味するもの、そしてその裏に隠された意図に気づいた瞬間、これまで見えていた景色が一気に変わるかもしれません。まず最初に注目すべきは、なぜ今、アリラン、なのかという点です。アリランは単なる韓国の伝統的な民謡ではありません。それは、別れ、希望、再会、つながり、といった感情を何世代にもわたって伝えてきた象徴的な存在であり、韓国という国そのもののアイデンティティを表すキーワードでもあります。そして BTS はこれまでのキャリアの中で常に、自己、社会、つながり、というテーマを軸にしてきました。つまり今回のツアータイトルは偶然ではなく、むしろこれまでのメッセージの集大成とも言える可能性があるのです。ここで一つ気づいてほしいのは、今回のステージ構成です。もしあなたが最近のパフォーマンス映像を見ているならわかるはずですが、衣装、背景映像、音の構成、すべてにおいて、伝統と現代の融合が極端なまでに強調されています。例えば漢服を現代的に再解釈した衣装、そして伝統楽器のサウンドをベースにしながらも EDM と融合した音楽構成、さらにステージ演出では、道や橋を象徴するようなビジュアルが繰り返し登場しています。これ、ただの演出だと思いますか？それとも意図されたメッセージでしょうか？実はアーミーの間ではすでに一つの仮説が浮上しています。それが、分断からつながりへ、というテーマです。過去数年、世界は様々な分断を経験してきました。文化、国境、価値観、そして人と人との距離、その中で BTS が選んだキーワードが、アリランだとしたら、それは単なる音楽ではなく、再びつながるための合図、なのではないかという考察が広がっています。そしてここでさらに注目すべきポイントが、RM のある発言です。彼は最近のインタビューの中で、僕たちは常につながっている。見えなくてもそのつながりは存在する。といった趣旨のコメントを残しています。この言葉、一見すると抽象的に聞こえますが、今回のツアーコンセプトと照らし合わせると一気に意味が変わってきます。つまりこれは単なる哲学的な発言ではなく、今回のプロジェクト全体を貫くテーマのヒントなのではないかという見方が出ているのです。さらに面白いのは、この、つながり、というテーマが BTS だけにとどまらない可能性です。一部のファンの間では、この流れが同じレーベルに所属する TXT の今後にも影響を与えるのではないかという議論が起きています。もちろん現時点で公式な発表はありませんが、RM の発言とグループ間の関係性を考えると、メッセージの継承、という視点で見ることもできるのです。ここで一度整理しましょう。アリランという伝統、現代的なステージ演出、そして RM の言葉、この3つが同時に存在しているという事実。この組み合わせは偶然では説明できないレベルに来ています。では次に、プサンコンサートの動きについて見ていきましょう。現在話題になっているのは、プサン公演に関する新たな情報です。詳細はまだ全て明らかになっているわけではありませんが、関係者の間では、これまでにない規模と演出になる可能性が示唆されています。そしてここで重要なのは、なぜプサンなのかという点です。釜山は単なる開催地ではなく、韓国の文化と歴史を象徴する都市の一つです。つまりこの場所でアリランというテーマを掲げること自体が、一つの強いメッセージになっている可能性があります。さらにアーミーの中では、プサン公演で、特別なセグメントが用意されているのではないかという噂も出ています。それが何を意味するのかはまだわかりませんが、もしこれが、つながりというテーマを視覚的に表現するものだとしたら、今回のツアー全体の意味を決定づける重要なピースになるかもしれません。ここで一つ考えてみてください。もし BTS が本当に、つながりをテーマにしているとしたら、その対象は誰でしょうか？
メンバー同士、アーミー、それとも世界中の人々。答えはおそらくその全てです。だからこそ今回の演出はここまで多層的で、そして解釈の余地を残しているのです。そしてもう一つ見逃せないのが、今回のツアーに対する海外メディアの反応です。多くのメディアが、文化的融合、グローバルメッセージ、という言葉を使っており、単なるエンターテインメントではなく、社会的、文化的な意味を持つプロジェクトとして評価し始めています。これは非常に重要なポイントです。なぜなら BTS はこれまでにも音楽を通じて社会にメッセージを届けてきたグループであり、その流れが今回さらに強化されている可能性があるからです。ここであなたに問いかけたい、このツアーは本当にただのライブだと思いますか？それとも、もっと大きな意味を持ったメッセージだと思いますか？もし後者だとしたら、あなたはそのメッセージをどのように受け取りますか？コメント欄であなたの考察をぜひ教えてください。そしてこの動画を最後まで見たあなたにはもう分かっているはずです。これは単なるニュースではなく、気づくかどうかが試されている物語だということに、BTS は今、言葉ではなく、体験を通じて何かを伝えようとしている。そのヒントがアリランというキーワードに隠されているのだとしたら、このツアーの本当の意味に気づけるかどうかは、私たち一人一人にかかっているのかもしれません。そして次に何が起こるのか、その答えはまだ誰にもわかりません。だからこそ今この瞬間を見逃さないでください。物語はすでに始まっています。